電車で隣の人の席を聞いて、姿勢がいそうですねと心の中でアセスメントしてしまった。病院で毎日患者さんの症状をアセスメントしているので、つい職業病が出てしまいました。電車で隣の人の席を聞いて、姿勢がいそうですね。痰が絡んでる感じ。呼吸器疾患かなと心の中でアセスメントしてしまった。病院行った方がいいですよと声をかけそうになる。でも知らない人だから我慢。完全に職業病。プライベートでもアセスメント癖が抜けない。プライベートでもアセスメントしてしまう経験ありますか？